感じだって。ホルモンもある。ホルモンも頼んで。焼肉で締めたいと思います。しかも。血が騒ぐね。ということで、いっぱい食べていきたいと思います。イエーイ。よし、頼んでいこう。いけいけガーガー、いけいけガーガー。もう店のもん全部持ってこい。とりあえず、ニンニクホイルから。いただきます。じゃーん、じゃーん。ちょっと待って、なんかもう鶏ほ、なんかもうな、ネギもあるし、メンマのキムチもあるし、もやしもあるし、トマトも。はい、お誕生日おめでとう、乾杯。乾杯、乾杯。おめでとう。今日、さっきまで全然あのジーパン着てたのに、をあれ、いっぱい食べれるようにワンポイントで挑んでます。いただきます。金のタイプね。ちょっとメンマ食べていい？メンマちゃん、メンマちゃん。めっちゃ美味しい。メンマ食べて。メンマ。ちょっと飲みすぎた。食べすぎやろ。な、ちょっとゆっくり頼む。トマトのキムチ。欲しいな。これネギも持ってきたね。これ食べたよ、これ。キュウリ。キムチが美味しい、そこ。キムチ。これさ、わかる。あ、綿菓子や。やば。おいしい、チャッタン。チャッタン。見てる？肉のオンパレード。うわ、食べてろやん。あ、美味しいな。美味しい。よかった、よかった。カービオ、塩タン。ありがとう。じゃあ、塩タン。塩タン。おお、大丈夫これ。なんか、熱落ちちゃう。塩タン。なんか甘いけど、いつも。いただきます。美味しいよな。やだから、こっちの方が硬いわ。なんかさっきのニンニクの方が、いや、食べてみて。めっちゃ柔らかい。めっちゃ柔らかい。待ってよ、なんか見てよ、ほら。わさびとかある。そうやね、わさびやん。あ、これつけるんじゃん。こうやってつけて食べるじゃん。この後。こっちもあんねん。謎めいてんな、うん。初心者にはわからんな。うまいな、全部あったね。取ってきて。賢いやろ、うん、ネギ塩タン、ネギ塩タン、うん、あ、ね、うますぎる。焼肉ってやっぱ美味しいな。それはやばい、それはやばいことになってる。やっとる。うわうわうわ。おいしそう。なんかな、うん、機械が来るからな。あ、そっか。そんなら重ねとこうか。知らんやつな。勝手に置いていくね。すごいな、今のシステム。うん、あ、ほらほらほら。すごい。こうやって、どこ入れんのこれ。あ、間違えた。何か止まった。最初のも無事に。なんかちょっと潰れちゃった。なんで勝手に触った？ちょっと赤のちゃん一回押してんけど反応悪いと思って二回押しちゃった。いやだから一回も多分押しちゃあかんと思うね。これ先から押しないもん一回も。すいません、なんかちょっとビビっちゃうよね。ありがとう。トマトの間に合いしてる。ありがとう。ここも見て美味しいな。そう思うで、これ多分めっちゃ美味しいと思って。この食べ放題ほんまにあり。次からここ来たい。ハラミ。どう？美味しい。冗談抜きで美味しい。ごまのハム。アジの大好きな。ごまのハム。お肉サラダ。お肉サラダ。そうそうそう、上にも。すごない。笑ってまうわ。ここに行きます。私はこれが好きなんです。
まあまあまあ、これ。どうも。うわぁ、こんなん仕掛けてるやないか。全世界を見よう。カッパ族やから行こう。フレークセレクト、お肉とメンマと、お肉とメンマとネギで、じゃんじゃんじゃん、ロースです。あんまりロース食べへんけど食べてみたいと思います。で、イカも焼いてます。すごい乗った、うん、うまっ、うん、ニンニク、無理、うん、ニンニク美味しい。塩食べ、食べない、塩でしょ、塩がいいです。おぉ、めっちゃ美味しそう。これ、あとで俺一個かぶりついていい？いいよ。かぶりつき。イカちゃん。イカちゃんです。イカちゃん食べよう。ネギと食べる？ちょっとこぼれるから、すみません、お皿。どう？うん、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 うん。なんか、めまいしてるけど。ほんまに。超美味しいです。食べ放題は毛がね、長く食べれるからいいですね。私は多分人よりも結構食べ、あ、ごめんごめん、いっぱいな。私は多分人よりも結構食べれるタイプなんです。まあ、その分脂肪にもなるけど、よく食べれるので、今日は元を取りたいと思います。そのためにワンピースで着たから、わざわざ着替えてやる。でも中はでも焼けてなくてもいける。いや、いける。そうやろな、焼けた方がいいと思う、ちゃんと。うん、このセットおすすめします。いくらでも食べれます、このセットならば。あ、これで食べそうになった。てっちゃんを食べたいと思います。てっちゃんだけを巻いていただきます。うん、おいしい。うん、イカちゃん、イカちゃん、こっちのタレにつけてみよう。まだ食べれるけど、わ、緑が綺麗に揃ってる。パプリカ、うん、甘っ。前回にもずくを頼みました。あの、ロースも冷麺は頼んだけど、もずく、もずくちゃん、うん、もずくめっちゃ美味しい。食べてみようかな。食べてるか。バターの味。バター、塩の味する。えのきちゃん、塩かけた方がいい。ちょっと甘ったるいかな。うん、こんなのも。きのこ好きやからな。美味しいかもしれない。エリンギ。大きいな。うん。コリコリや。肉焼けてんねん、これ全部。すき焼きやって、すき焼き。なるほどね、なるほどねって感じの味やった。飲み込まれへん。会員登録したら100円安くなるんじゃん。100円だっけ、500円、100円。スズメの涙やな。うどんも食べようかと、あわいとか思ってるから。ご注文の品が落ち着いてしまった。
ました。レーン。このハラミ食べていい？いいよ。味ちょっと薄いから麻痺してるから濃いもの食べすぎて、でも美味しい。ちょっと先行ける悪いけどデザートも行かなあかんから急いでね。冷麺で関係よ冷麺で完成だそう。ちょっと手で食べるけどな。全部食べました。アイスも、ゆず、チビ、いちご、コーヒー、ココイチでのエビ忘れてたな、うん、これでもバナナエビやなバナナエビやな、あざっす誰にあざっす言うてね誰にあざっすあざっす、あ、来ました来ましたほんまに店員さん来てるよ。お酢をちょろっとかけて、アイス食べながらエビ食べます。結構食べたよな、頭かいもん、食べ過ぎて頭かいもん、口直しにリズシャーベット、これはリズシャーベット美味しい、めっちゃ美味しいんだけど、リズシャーベットチョコ美味しい、いちご、焼肉の後のアイスって美味しいよな。美味しい、美味しい、美味い、完成、めっちゃ食べたな、もう無理もう無理、でもこれ一回デザート挟んだらもう一回いけるで、あー美味しかった、食べる、いらん、食べていい、全部食べちゃうな、もちろん、普通に全部考えていつも焼肉焼いてること考えたら同じぐらいって同じぐらいでも、だからこのラッピングくらいだけど、だけどいつも我慢してるじゃんもっとたっぷり7割ぐらい、いけるかな、エビ美味しそうね、あ、でも1個でいいか、3個食べる、弁当のほういけるわ、じゃあ1個でいいわ、あ、そう、あ、向いてからやだ、一体慣れたらそうやな、ミジコみたいなもんな、エビってもんはな、エビも1個間違えたらミジコや全部ということで、今日はアイキの誕生日でした。そして食べ歩き、おかげ横丁と、焼肉でした、パーティーでした。では偉そうだが、あと10分ということで、私はエビを食べて終わりたいと思います。みんなデザートを食べて終わりという方が結構多いんじゃないかなと思うんですけど、私の場合、私クラスになればやっぱエビで締める、うん、それが一番納得のいく焼肉の食べ放題かななんて思ったりもします。大体ですね、やっぱりエビが最後に来るっていうことは一つの、うん、なんて言うんでしょうね、焼肉食べたなっていう感じはしますね、まあ、海鮮やけれども、でもまあ全て美味しかったです。皆さんもぜひ肉欲してるときはここに来てください。ここで店舗ってさ、いろんな店舗あるかな、堺にもあるし、森口にもある、大阪はでも全国にあるっぽい、全国にあるやな、みんな行ってみて、手ですみません、もう皮むくから、手は汚れたと思って、あーそう
あと、もう自分の向いて食べなくて、あき誕生日やけど。プリン。やった、むけた。結構むけた、いい感じに。最後のエビです。エビ美味しい。アジもいけるわ。あと一匹ちょうだい。あの一匹。全然いけんな。全然な。あ、やばい、指が溶ける。最後にタンパク質取るっていうのはいいですからな。全然むかれ。めちゃくちゃや。お腹いっぱいになったらさ、背先動くのに遅なるよな。できた。美味しかったです。手汚れマントヒヒ、ごちそうさまでした。今日も最後まで見てくれてありがとうございました。また見てね、バイバイ。はい、上村さんです。めっちゃ美味しかった。上村さんでした。イエーイ。お腹いっぱいすぎんねんけど、はち切れる。美味しかった。もうあとは家帰ってケーキ食べて寝るだけ。また食べるんかい。だってケーキもらったもん、アイキのライブの時にな。だからバハハイ、ちょっと撮ってもらおうかな、うん、かわいい、ほんまに。マイク持ってんで、ね、ちゃんとこうやって、うん、かわいい。今からハッピーバースデーします。はい、うわーかわいい。お誕生日のアイキです。イエーイ。ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデー、ディアダリア、あやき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 、ハッピーバースデートゥーユーって手で消したらどうする？ありがとうございます。もう工夫したらあかんやな。いいんじゃない？ハッピーバースデートゥー。すごくない？この肺活量。みんな歌手になったらこういうことができるからね。うとうしてたな、今。ということで、可愛いケーキをいただきたいと思います。ありがとうございます。ありがとうございます。終わり。